皆様こんばんは、まいまいです。今回はまた旅先から動画をお届けしようと思います。で、前回は旅のナイトルーティーンをお届けしたんですが、今回はね、トラベラーズノートの画用紙リフィルにお絵描き、旅の思い出を絵に描いてみようということでやっていこうと思います。で、これはね、1日目なんですけど、練習をしたいと思います。何を描くかというと、この栃木の味レモン牛乳ラングドシャのパッケージを描きたいと思います。このレモン牛乳は有名ですよね。私も好きで見かけたら買うんですけど、このラングドシャをね、林道湖のファミリー牧場で見かけたので買ってみました。で、なぜこれを描こうかと思ったかというと、まずね、色が2色だから黄色と緑で表現できるので、そんなに難しい色合いじゃないから描きやすいかなと思いました。あとパッケージがレトロで可愛いですよね。栃木のお土産っていう感じもなんか記憶に残っていいかなと思いました。ちなみにこれはね、美味しいです。ラングドシャ、まあレモン入りなのでちょっと甘酸っぱい感じのラングドシャで、レモン好きな方には、甘酸っぱい感じが好きな方にはすごくおすすめしたいラングドシャです。ではでは早速描いていきましょう。で、こちらはサクラクレパスのプチカラー12色入りですね。固形絵の具が12色入ったセットになります。で、これはね、もうね、いろいろついててハイスペック絵の具なんですよ。まあ蓋がね、パレットになるのもそうですし、ボトル、水を入れるボトルもついてるし、スポンジもついてるんですよ。いらない絵の具をそこで拭くスポンジ、あと水を入れるケースとかもついてて、かなりね、これ一つで使える絵の具セットかなと思います。で、私は水筆を持ってきたので水筆で描いていきます。ちなみに水筆は筆の中にね、軸の中に水を入れて、で、サイドを押すと水が出てくるっていう筆になってます。で、そのね、固形絵の具を溶かすときに水を出して溶かすこともできるし、あと色を変えたい時もサイドを押して水でね、筆先を洗うことで違う色もね、スムーズに塗ることができるっていう筆になってます。これは細筆ですね。もうここからね、中筆で描いたらよかったって思いました。細すぎてね、ベタ塗りがしにくかった。まあね、中筆も持ってるので中筆でやればよかったなっていう反省です。あと照明が暗くてね、何色かっていうのがね、分かりにくかったですね。もうみんな寝てたのでお部屋を暗くして描いてたんですけど、この固形絵の具が黒なのか青なのかグレーなのか茶色なのかみたいな濃い色がね、何色だろうっていう感じで分かりにくかったです。今回は黄色と緑しか使ってないので全然大丈夫だったんですけど、混色にすると難しそうだなって思いました。で、こんな感じで完成です。まあ初回にしてはいい感じにできたんじゃないだろうかと思います。で、メモをね、ちょっとだけ添えておきました。こんな感じで1回目は終了したいと思います。で、絵の写り防止に紙を挟んでおきました。はい、では2日目になりまして、夫も参戦して急ですがお絵かきバトルのスタートです。で、お絵かきバトルね、どちらがうまく描けるかっていう勝負をすることにしました。まずはね、シャーペンで下絵を描いていきます。で、夫のね、握り方を見てください。なんか無駄にクロートっぽい感じの指先握り方で、なんかちょっとイラッとしますよね。夫は絵心があるというか美術は得意らしいので、まあなんか自信満々な感じでした。で、私はもうすでに下書きを終えまして着色に入っていきます。で、何を描いてるかというと、奥にね、スマホで写してある雪だるまをね、作ったんですけど、拡大するとこんな感じの写真の絵を描いています。これはね、ホテルのベランダに雪が積もってたので作りました。で、私はね、もう大雑把なんですよね。下絵も大雑把だし、着色も大雑把で、あんまり細かい作業がね、得意ではないですね。でもね、なぜ白黒じゃないかっていうと、色を塗った方がそれっぽく見えるからです。
白黒の方が難しいですよね。何かを表現するのって色が助けてくれるので、色を塗った方が絵はなんだろう、それなりに見えるのかなって私は思います。で、私はもうね完成しそうな感じです。で、もう先にね結果を、このねお絵かきバトルの結果をお伝えしておきますと、なんかどっこいどっこいな感じでした。でね、当初想定してたのは、私はね美術が得意ではないし下手くそな感じに描けるかなと思ってたんですよね。で、夫は逆に美術が得意なので、夫が上手に描いてくれるので、その楽さがいい感じになるかなと思ってたんですが、なんか結局ね私もそこまで下手ではない、まあ上手くはないけど下手ではない、夫も、まあ、なんだろう、下手ではないけど上手くはないみたいな感じでね、もうねどっこいどっこいな感じになりました。で、私はもう描き終わったので、これから手帳タイムに入ります。レモン牛乳をね買ったので、これを飲みながら手帳タイムに入ります。でもね、レモンラングド茶の方が個人的には好みでした。で、夫はねもうなんだろう、ずっとやってるんですよね。時間決めとけばよかったなって思いました。10分とか20分とかね、結構夫はハマったらというか、なんかやりだすと細かいとこまでこだわっちゃうタイプで、結構ね待ちましたね。スタートは一緒だったんですけど永遠に着色してましたね。で、私は前回と一緒の流れですね、ルーティーンなので、まずは能率手帳ゴールドを書いて、それからほぼ日ウィークスを書いて、そしてほぼ日のオリジナルを書くという流れになってます。で、このね絵の具パレットね、夫がねもう色を重ねまくるのでめちゃくちゃ汚れて嫌でした後でね綺麗にしましたけど、でもね誰かと旅先で絵を描くのってなんか非日常的な感じで楽しいなと思いました。まあ、あまり絵をね描いたりするのがそもそもレアだし、誰かとね一緒に絵を描くっていうのもなんだろう、学生以来ぐらいの勢いかなと思います。で、私はトラベラーズノートに取り掛かりました。2日目はね何したっけな、そうそう、テディビアミュージアムに行ったんですよ。伊豆にもねテディビアミュージアムはあるんですけど、那須にもあるんですよね。で、付箋に大体の時間を書いておきました。何時にこれしたよみたいな簡単なメモを見ながらトラベラーズノートのレギュラーサイズを書いていきます。で、セリアの時計シールを貼りました。左の日にち書いてるやつは日めくり付箋カレンダーですね。本当はね2日目は足利フラワーパークにイルミネーションを見に行きたかったんですけど、いろいろね予定が狂いまくって結局行きませんでした旅のプランニングとはって感じですね。せっかく計画立ててきたのにというところではあるんですが、まあまあいろんなね急な予定変更も旅の醍醐味かなということでよしとしましょう。で、テディビアミュージアムで可愛いカードみたいなのをもらいまして貼っております。でね、テディビアミュージアムに企画展でジブリの隣のトトロのぬいぐるみ展がやってて、猫バスにね乗れたりするんですよね。なのでトトロ好きな方にはおすすめしたいところです。はい、というわけで出来上がったので見ていきましょう。まずは夫のからですね。なんかねポイントは手袋の立体感らしいです。手袋あたりでコツをつかんだらしいです。はい、で次は私が描いたものですね。私が描いたのはこんな感じです。すいません、あんまり見せ方がね良くないんですけど、こんな感じに描けました。なんかどっちつかずで感想を言いにくい絵になってしまったかなと思いますが、また旅行先で描いてみたいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。